こんばんは。だいぶ手が増えてきて、もうこれぐらいが小芝居でいいかね。ちょうど二回り回るぐらいでいいかな。ずっと竹本さんの渋い渋いからオリジナルオリジナルが続いてますんで、あんまりパクないようオリジナルやらないんですけど、流れに任せてオリジナルを。久しぶりに歌います。ブルーが靴がない。
この道を友と歩く私の足に靴はない。もう何度隠されたかわからない。それでも学校から遠ざかるのが嬉しかった。先生はいじめはないと堂々と公言し、私に対して積極的になれと見当違いのアドバイス。周りはでき、みんなができ、味方なんていない。周りは善、私は悪、みんなはそう思っている。一人でいい、孤独でいい、期待なんてしていない。こんな気持ちが周りの奴らにわかるものか。こんな状態が公務員の先生に理解できますか。消えてしまいたくなるほどの気持ちがあなたに。近親相関の状態です。二人には生まれながら一つの線が間にある。Thank you.
初アルバムマジョですか。あ、初アルバムマジョ。これからよろしくお願いしますよ。ギターはこれあれですか、レジェンドですか、オペーション。多分そうですね。どんなあれですか、曲は。自宅から飛び出して、アルマジロに乱入しちゃったっていう。明日、ヨリさんがなんかあるよ。あー、オープンマイク。初めて。オープンマイクとかフリーライブとか言ってますよね。2曲回したので、一応初めてということで、はい、やってます。2曲にもうバッとはっちゃけて、練習の工程を捧げて、で、また最後まで行ったら、また回ってきますので、でだからまた次、2曲終わってもまだ次ありますので、で準備しておいてくださいね。わかりました、ありがとうございます。じゃあ、お願いします。はい、初めまして、こうと申します。高一のこうです。よろしくお願いします。歌いたい曲は、オリジナルとか皆さんよりないので、普通のポップスのやつで、斉藤和義さんの、歌うたいのかなと思って、うん、お願いします。Thank you.
この間あのお友達に誘ってもらって初めてライブっていうのをやって、でそこでそのお友達が好きな曲が僕が好きになってしまって、それを歌ってみたいと思います。高橋優さんっていう曲で誰もいない台所です。幸せに
応やる気になりました。ありがとうございます。コウさん、初アルマジロステージ、お疲れ様でした。ありがとうございました。あのアルマジロカ カバー曲のイベントなんかもあるんで、またあのホームページとかで確認してください。はい、では次はヨコさん、お願いします。マチコさんのカモメが飛んだ日を歌います。
Thank you.
けましておめでとうございます。おめでとうございます。今年はなんかあの解禁賞でなってる。はい、そう言っていた職場から今日来れるかどうかすごく怪しくて、間に合ってよかったです。仕事が全然終わらなくて、そうですね。昨日まで早かったので、ね、今日に限って、はい。私、元山の駅で1時間ぐらい待ってました。連絡があるので。元山の駅で拾ってきてもらうの？いや、あの、thank you.
してるんですよ。これだけやばいね。ですよね、ですよね。これですがいい。これですがいい。これですがいい。やっぱりそうですか。ね、目が好きなのね。ね、うん、先日。低くて、安定した位置です。安定した位置がいい。低いやつは。通常、両足で踏みしめられるんですか。ということで、この間雪も降りましたし、そろそろ誰が食べれそうな曲ということで、スピードのホワイトアウトを、はい、絶唱したいと思います。Thank you.